建築屋だとね。3番ピーカー、4番ピーカーのいうところに出とるよね、8ボルトが。精度は、やってるのはどうぞ。はい、出てます。はい、出してる人もいたような感じでつながったけど、最近ね、3.5でつながらない